それ、今回はちょっとこう皆さんとね、なんか数学的なゲームというか遊びをしてみたいと思います。こういうクイズなんですけど、息子が自分の持っている銀の懐中時計を欲しがっていることを知った父がある日息子に次のように語った。まあ今時ね、銀の懐中時計欲しがる息子とそれを持ってる父親っても少ないので、ちょっとこう設定は皆さんが好きに変えていいですよね。まあ女の子だったらお母さんが持ってるなんかね、アクセサリーでもいいでしょうし、まあ、それもいらないかな、よくわかんないんだけど、まああるいはこれだったらどうでしょうかね。お父さんがアップルウォッチ持ってるからお前にあげるみたいな、そういう感じですね。と、私がお前にこの時計をあげるかどうか未来を予想してごらん。当たったならばこの時計をご褒美としてあげよう。ただしお前の発言を聞いたことで私の考えを変えるつもりはないから安心しなさい。ね。だから、まあ、書き留めといてもいいですよね。自分の考えっていうのをお父さんが。で、書き留めといて、それをポッと見せればいいわけだから。そうすると、息子が、ほにゃららなと言ったんですよ。で、そのほにゃららなを言ったことで、その息子さんっていうのは、見事にその時計をお父さんからもらい受けることができた。で、この、息子のね、とんちの効いた答えっていうのをちょっと連想してもらいたいんですけどね。いかがですか？例えば、ここでね、お父さんは僕にその時計をくれるつもりはないって言っちゃったとするじゃないですか。で、それは、じゃどうするかっていうと、私の考えを変えるつもりはないから安心しろと言ってることによって、お父さん自身がもう鼻からあげるつもりがなかったら、あげるつもりないでしょって言ったら、それはあげなくていいってことになります。お父さんは僕にその時計をくれると思っている、あるいは成績が上がったらあげようと思っているっていうふうに予想したとしますよね。その見事にその時計を父からもらい受けることができるかどうかっていうと、お父さんがあげるつもりなかったり、あるいはそのあげるための条件は成績以外の別のことだった、お手伝いするとかってことだったりすると、また外してしまうから、確実にゲットできるようなフレーズじゃなきゃダメなんですよ。どうでしょうか。どう転んでいっても絶対に手に入れるということなんですけど、まあ、やっぱりこういうの後進命題ね、常に進の命題、トートロジーっていう言い方をするんですが、まあそういった発言っていうのをできるかどうか。ということ。いいですか。これもう本気で解きたいっていう人はちょっと今止めていただいてね、V の方で考えてもらって、まあなんか納得できて、段階で続き見てもらってもいいですし、まあ僕はこの後ちょっとね、どうしたらお父さんから絶対にそのご褒美をゲットできるかっていう奥の手を伝授します。こう言うんですよ。お父さんが僕にその時計を3分後にくれることはない。ね、まあ、別にこれは3分にこだわる必要なくて、5分後でも1時間後でもいいんですけれども、そういう言い方をするわけです。そうすると息子のこの発言に対して父はどういうふうに考えるかっていうと、まあ私がお前にこの時計をあげるかどうか未来予想してごらんと言ってるわけだから、当たったならばこの時計をご褒美としてあげる。でお前の発言を聞いたことで私の考えを変えるつもりはないと言ってるんです。まず未来予想でなきゃいけないということ、それから発言をこう聞いたからといって自分の考えを変えることはない、この2つがポイントなんですね。はい、そうするとこの息子さんの発言があると、まずケース1です。実際、そして偶然にもそのちょうど3分後にお父さんがその時計を息子にあげるつもりならば、2番目のルールですね。このルールです。お前の発言を聞いたことで私の考えを変えるつもりはないと言ってるので、考えない、変えるつも、変えない以上絶対にゲットできるわけです。この場合、未来の予想としては外れなのですが、父の意思としては時計をもらえるということになるわけです。ケース2です。3分後にお父さんがその時計を息子にあげるつもりがない
実際にないならば、もしくは永遠に時計を上げるつもりなんかなかったならば、息子は未来の予想に成功したことになるんですね。3分後以外の10分後かもしれないし、2年後かもしれないんだけど、そこで上げるということは3分後に上げないということですから、未来予想に成功したことになる。そうすると先ほどの2つの枠組みの中の1番、未来を予想して当たったということによって、この時計をご褒美としてもらうことができるわけです、ね、受け取れる。ああ、こういうどっちに転んでみても真となるような仕掛けを実はすることができるんですけど、こういうのを一般に高真命題っていう言い方をするわけです。トートロジーね。で、実はちょっと切ない話なんですけど、数学の問題っていうのはもともとトートロジーでなければ解けないんですね。だから僕がよく問いと解は同じものだっていうことをして、まあなんかまだ一つ釈然としてない方いらっしゃるかもしれませんけど、実はその誰が辿っていっても同じ正解に辿り着くってところは皆さんも納得ですよね。で、それはもう数学がそもそもこういう高真命題トートロジーであることが担保になってるわけです。つまりこっち転んでいってもこっち転んでいっても結局正解が出てくるよねっていうのは、例えば皆さんも数論の問題なんかでよくやると思うんですね。3の倍数である場合、ない場合、倍上げをする。で、どっち転んでいっても同じ答えになるじゃないか、みたいな世界なんですけど、まあ、それをちょっとね、楽しくクイズ形式にしていくと、まあ、こういった問題も考えられるという、今日はお話だったわけです。ね、いつも長い話してますから、まあ、たまにはこう簡潔に、やってみました。まあ、ぜひもう一度、考えてほしいし、まあ、なんか、類題作って友人に出してみても、あるいは家族の誰かに聞いてみても面白いですね。